3-1-4-2 で予想しています。ゴールキーパー立川、3バック、今日も真ん中に大森、右五十嵐、左石田、アンカーの位置に山下、ウィングバック右に加瀬、左坂岸、シャドウ山口と西川、ツートップは水曜日の天皇杯でゴールを決めた有馬と、リーグ2位の9得点をマークしている谷村です。代わって甲府のスタメンと予想フォーメーションです。前々節から3バックを採用しています。ゴールキーパー小本所、3バック真ん中に山本、右今津、今日は左で坂関口が先発です。ダブルボランチ林田佐藤、ウィングバック右に飯田、左荒木、シャドウ宮崎鳥海、そしてワントップがファビアンゴンザレス。宮崎は一旦荒木へ渡します。荒木は左利き、ボールバッター、加瀬スピードに乗れるか、いわきのスピードスター、右サイド上がっていく、中央には有馬、逆サイド谷村も上がっていく、有馬飛び込んだ、その奥谷村押し込んだ、いわき先制、最後は有馬が押し込みました。サイドの守備からなんですよね、自分たちので、そこでボール奪って、なぜか自分でドリブルで、ね、まあ、前に進みながら、まあ、狙いは最初はもしかしたら有馬だったかもしれませんけどね、まあ、ファーサイドにしっかりとね待ち構えてというか折り返した、このボールが素晴らしかったですよね。バウンドを合わせるのは非常に難しいと思うんですけど、リーグ戦では6試合ぶり、今シーズンの3点目を挙げています。甲府としては、あ、裏へ抜け出してくる、チャンスになるぞ、立川足で防ぐ、ビッグセーブ、得点取られた後の切り替え、甲府は速さがありました。一本のパスで裏を狙う、鳥海の抜け出し、キーパー出ている、鳥海の抜け出し、シュート、戻っていた大森、最後は少し力のないシュートになりました。ただ1本のパスで裏へ完璧に抜け出しました、はい、ね、はい、山本、うん、セカンド西川強い、右サイド加瀬が空いている、西川自分で行く、左足シュートまで持っていきました。天を仰いだ西川、このセカンドボールを拾ってですよね、この奪いで勝って、今ちょっと甲府がね、自分たちでこう相手を崩そうという時間帯になってますね。中央から行きましたが、ここで奪った石田持ち運ぶ、左仕掛け、右足振り抜いた、わずかにゴールの上、谷村のシュート、佐藤の右足、中央、高さがあった、最後はいますか、そのまま流れて宇高のところ、前を向かせなかった、いわきのディフェンス、関口から取り替え、また抜く、そしてファビアン・ゴンザレス抜け出てきた、足かかったか、 PK、 立川の飛び出し、ファビアン・ゴンザレス抜け出た、その足にかかりました、甲府 PK 獲得。追いつきました、冷静に立川の逆をついたピーター・ウタカ、今シーズン7ゴール目、右サイドへ、今度は飯田、山下寄っていく、裏ピーター・ウタカの抜け出し、右サイド、中にはファビアン・ゴンザレス、
もう一列後ろポスト、これですね、飯田からの左足の、ね、まあ、スペースに出したパスですよね、はい、そこからもうワンタッチでパスクロスでファーサ、真ん中にいた、ね、木村のところですよね、宇高に託す、中央へ取り替え、左足立川の防ぎました。前回のいわき戦ではこの取り替えがゴールをマークしています、まあ、複数得点のためにも山口はもっと貪欲にシュートを狙っていくと話しました。山口のシュート、こぼれに反応しましたがゴールの上、その宇高の前、飯田ダイレクトで入れる、宇高だ、ナイスキーパー、立川かき出した、し反応しました。いや、もう飯田のクロスも完璧でしたし、うん、柔らかくね、はい、行くようなボールで、山本から関口、ああ関口入れてきた、宇高ゴールフリーになっている、立川よく止めた、立川ビッグセーブ、宇高決定機でした。決定機でしたね、これ ここで試合終了、90分の戦いに終了を告げる笛が吹かれました。リーグ後半戦のスタート第20節、8位のいわき対13位甲府の一戦は1対1、勝ち点1を分け合う形となりました。